お疲れちゃんです。ラットです。そして、どうも皆さんこんにちは。ギョギョです。なんか、野球少年みたいですね。いや、ここだけ見ると見てください。逆に水泳選手っぽい。あ、水泳選手っぽい。実はツバあるんですよ。そうですね。確かに。実はツバあるんですよ。何選手にもなれちゃいますね。そうそうそう。野球選手にもなるし、野球少年にもなるし。水泳少年感エグい。いいっすね。はい、はい。というわけで。はい。今回は。今回は。ですね。アップデートね。アップデート。はい、ちょっと前にやったんですけど、アップでありました。ここ最近、はい、いろんなカードが強化されたということで、うん、いきます。強化されたトリとマジアチャミラーで、マジアチャミラー強化さんに勝てるです。出た。え、これラッド式なんですか、これは。あ、そうですね。ラッド式の、まあ、ラッド式の便利なところは、数枚いじれる、いじるだけで、はい、もう成り立ってしまうっていう。全部ラッド式になると。あ、そうですね。いわゆる。まあ、僕のメインとしては、2.3 がメインなんですけど、もう若干こういじって、今回 2.4。トリトン式ミラーで。トリトンラッド式ミラー。はい。トリトンラッド式と、またマジアチャラッド式ミラー。いや、これね、やりたい。僕は普通のデッキでいいんですよね。あ、もう全然もう僕を投げ倒しに来てください。なるほど、なるほど。これね、僕ね、コメント見ましたよ、前のラッド式の動画。キヨキヨさすがに、重いデッキで負けんのやばい。ちゃう！本当にうまいの。ちゃう？ちゃう。いや、一回やってくださいよ。ラッド式でどれぐらいの勝率でいけるかってやってくださいよ。それで、こうみんな負けたらもうちょっとこれはだから。言えないやつかな。これ言えないよっていう。でも僕今回ちょっと頑張りますよ。頑張ります。見ておいてください。はい、ぜひ。というわけで、ラッド式っすよね。まあこの2種類ですね、僕は準備したんですけど。まあ、なるほど。まあ、どっちからやっちゃおうかなと。どうしようかな。これでいこうかな。まあ、何でも勝てそうですね。いや。いきます。甘いっす。お願いします。お願いします。いや、これ勝ちたいな。ちょ、僕出しましょうか。ぜひ、あ、お願いします。和田さん。和田です。いつまで和田なんですか。いや、次の。すごい多分みんな気になってると思うんですけど。でもなんかレインボーがなんか流行ってるらしいんですよね。巷で聞いた話によると。いや、全然いないわ。あ、てか、ラバにすればよかった。あー、ラバでも餌っすね。餌なんすか？餌っすって、僕ぐらいまで来ちゃうと。マジっすか？待って、なんも来ないロワイヤル。餌の餌です。餌のやつどうっすか？ダクプリ。はい。珍しい。教育さんがダクプリ。いや、そうっすよ。もう時代は変わっていくんですよ、常に。ダックプリ、うわー危なー。意味ね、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 意味ね。今もうちょっと早い人、上手い人がやる神雪だます。あー、ちょっとそう、ユーナがノックバックしてダックプリがここ入るみたいな。確かに、なんならどっちともに入っちゃうみたいな。にわか雪だままでありますね。にわか。確かにこれは確実にわかでしたね。そのラット式の、あ、マジか。お辛いところは、はい、タルババ愛用してたんですけど、お大幅弱体食らってウッドに戻るっていうやつですね。いいんすかそれ。ウッド、でもウッドも強いんじゃないですか。ノックバック強い。そうなんですけど、まあダメージも入るんでね、逆にそれはそれでいいんですけど。確かに確かに。圧倒的クロスに勝てないゲーミングになっちゃいますね。やばい、つらいつらいつらい。あー、なるほどね。つらいつらいつらい。あ、でもこれ、いや、オッケー、この体で一発受ける方式ね。本当に大丈夫ですかそれ。いきます。よろしく、一回よろしく言って。これちょっとスパーなんか変なの入ってそうですね。変なのって言ったらよくないか。いやー、ちょっとこれ結構辛いっすね。よし、もうダブル方式で。いやー、居抜け居抜け。オッケーオッケーオッケー、頑張れ頑張れ。ダブル方式すごい。もうまあ言うてもみたいなとこないですか。すごいすごい、なんか静かな試合が。ちょっとそうっすね、僕気づいてるんですよ。残り1分の方が僕の方が強いって。やっと気づいたんですよ、その、もうやっぱ1年越しの。いや、気づかれたくなかったっすね。でも数々のラッド式を相手にしてきた僕としては。確かに。やっぱり。確かに。そうなんですよね。後半になるとちょっと辛いですね。よし。いや、勝ちたい勝ちたい勝ちたい。いや、動画的にはラッドさん勝った方がいいんすよ。ただ、もうそれ気にしないです。あ、もうでも僕勝っちゃうんですよね、でも申し訳ない。全然気にしなくていいんすよ。すげえ、すげえいるやん。いや、めっちゃいるっすね。そうなんすね。めちゃめちゃいる。あ、でもいいんじゃない。なんか一番いい試合できてる気がする、直近。まあ、直近1年間で。まあまあっすね。まあまあっすね。ピピピピピピピ。あー、マジか。ピピピからのピピピ。いや、これにわかにわか、完全ににわか、完全のにわか。うわ、このスケルトンやだ。いやー、いやらしい。マジでやだ。やめてやめて、ほんとやめて。痛い。わー、やばい。ピピピ、ちょっと待って待って、マリアイ！ねえ。
マジなんだよこれ、マジで。お疲れ様。これマジなんですって視聴者さん。本当にキヨキヨ、さすがにお前は雑魚だ。いやもう正解。雑魚すぎ、笑ったーってコメントないわこの。正解、正解なんですけど、雑魚と最強なの。わかります。わかります。僕はね、僕はね、その草野球の8番バッターなわけよ。ただいきなりダルビッシュさん来てるみたいなもんなんですよ。それは打てないですね。打てない、打てない、打てない。いや、そこまで上でもないですね。いやいやいや、上っすよ。だってプロ、プロの 2V2 成績、勝率何パーっすか。100です。ほら、兄貴がいるんで、兄貴が最強なんで。相方っすか。そう、相方がいると、もう何でも最強になっちゃいますね。いや、ちょ、もう一回行きましょうよ。なんかね、こう、でも、あの1年以内で一番いい試合で行きました、僕は。まあ、前半っすね。前半ちょっと僕からしたら、いやー、辛いっていう場面なんでしたね。ちょっとそうでしたよね。いや、また回転がないんでね、何でも覆せちゃうみたいなのがありますね。なるほど。よし。そう、だから回転早いから、はい、僕のデッキじゃダメなんですよ、多分。あら。あ、なんかちょっと、別に、ナメプとかじゃないですよ。あれ、ヤキちゃんロケット削りデッキでも使えます。いや、僕さ、あれ絶対使いこなせない。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしく。よろしくお願いします。まあね、はい、形を作っていきたいっすね、よろしく。なるほど。一回おこで。あはは。おこミニペじゃないですか。おこミニペ。さあ、まあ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 。どうですか、ローリングウッド。いや、綺麗ですね。いや、どういうこと。どうすか、ローリングウッド。どうすか、ババ。いや、ちょっと厄介だな。ちょっと厄介、ね、おっと、結構、あれですね。そうですね。ラット式よく変わるね、中身が。いやらしいですね、だいぶ。お、ババ入っていく。まあまあまあ、こんぐらいなら。あげますよと。お、全然あげますよと。頑張れ、頑張れ、頑張れ。1,2,3 お、あ、でも俺4。あー、バスケット5。あ、でもまあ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 、ギリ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 安牌。あー、まあまあまあ、ギリ安牌、ギリ安牌。ベビーマス系。いやじゃん。え、そのスタンプマジで羨ましいんですけど。痛い、欲しいっすね。痛い、マジで。あ、うわ、そこ、どこどこ。いやじゃん、ダメだ。いやじゃん。いや、マジでそれでしか見えない。そのスタンプえぐいっすね。どうしよっかな。ああ、まあまあ、前半もうちょっと僕としては削りたいっすね。行っちゃえと。どうっすか。それやばい。どうっすか、これ。あ、トリトン来た。それやばい。痛いけど。誰もいいんじゃないですか。右、右、結構、結構いってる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 。あ、でも全然、オッケー、危ない、危ない。あの、予想外で全然対応できない。おおおお、めっちゃいくじゃん。ロイジャイっすか。これダメな。いや、ちょっとロイジャイっすよ。ちょっとこう片手作っちゃう系どうかなみたいな。ちょっと厄介なやつ。お、本当ですか。ちょっと厄介なやつ。それは僕も進歩、デッキ選びとしてやっぱこう相手が嫌なデッキを使っていくってのはやっぱ大事ですからね。まあそうですね。ちょっと厄介ですね、マジで。トリトン坊や、トリトン坊やっすね。あ、全然全然。いいぞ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 。まあまあ全然全然。トリトン坊やがそこでいいんですかって話。僕になれば、僕ぐらいになると、こんぐらいは。トリトン坊やそこでいいんですかって話。いや、そうなんですよね、マジで。ああ、いい。ああ、こっちおいで。うわ、これダメじゃないこれ。あ、これトリトンが、あ、引っ張り、いやー、そうだ、引っ張りゲーですね。あ、なんかすごい、なんか頑張ってる。あ、走る、よいしょー。なんかもう、おー、やばい、すごい、待って、やらやら。いや、僕もびっくり。あれ、ここって、あれ入るんすか。吹き上げですね、はい。あ、でも逆サイだったら迎えに行ってくれると思いますね、吹き上げ。やばい。あ、なんかディガコンビが。ディガコンビ。寝てます、キングさん、寝てます、ちょっと。待ってくれ。あ、これでも、やばい、こっちも引っ張る。やばい、お前やめろ。いや、待って、違う。なんでそんななんか苦しいんですか。いやー、ラット式さ、ラット式さ、違うんですよ、僕ね。苦しみすぎじゃないですか。やっと見つけたんすよ、突破口。ラット式ってやっぱり、残り1分耐えて、残り1分まで耐えて、そこからぶっぱするみたいなのが結構強かったりするんですけど、はい、残り1分になっても、逆サイにそのディガーコンボに出してて、嫌なんすよ、これ、だいぶ。あ、マジっすか。なんか苦しんでますね。どうすりゃいいんだろう。え、どうすりゃいいんだろう。ちょっと危なかったっすね、僕的には。ほんとっすか。じゃあラストちょっと言っていいっすか。ローリングウッドっていうのはちょっといいっすね。
僕ですか。はい、洗濯が、まあ、吹き矢とかプリンとか結構入ってくるんで。おー、なるほど。ちょっとぶっちゃけいいっすか。じゃあちょっともういっちゃって、ぶっちゃけで、ちょっとラッド式対策デッキでいいっすか。あ、はい。もうそんなものが存在するんですか。いや、そうっすよ。あ、もうだから違うんですよ、テンプレをもういじっちゃうんですけど、はい、僕はあー、もう全然全然いいっすか。はい、ぜひ。ディガーでしょ、ディガーでしょ。僕ぐらいになったらもう最後はこのね、このね、もらった式といえばこれだよねっていう、あるんすか。いや、もう原点にして頂点みたいな感じです。お願いします。いや、マジで勝ちたいな、これもうね。やっぱ形なんすよ、人生。あぶね、人生形なんすよ。よし、これですね。いきます。お願いします。よし、よし、ちょっとマジで、マジで、マジで勝つ、勝つ。はい、よろしくお願いします。俺は勝つ、よろしく。何ですか。うーし、何ですか。何でしょう。来るんですか。まあ、うっとうさいて。いいんすね、それ。はい、もうぜひ。うれうれうれ。でもね、これ、そうなんですよ。結局持って帰っちゃう。結局ダメなんですよ。あれ、キョウキョウさんと言えば、ね、いや、まあまあ、なんか違う。ほら、いいじゃないですか、これ。なんか違う。なんか違うぞ。山岳は珍しいっすね。あー、なるほどね。もうこれ捨てます。これこれ陸がないやんけん。どうぞ、あげます、先生。なるほど。あ、ありがたい。先生もありがたいですか。ありがたいです。これもう私は学びましたと。あら、もう捨てて一本取る作戦ですね。いや、もうそうです、もう残念ながらそうです。そういうことっすね。いや、でも残念ながら、え、なんかでも止まっちゃいそうじゃないですか。うわー、トルネもあるんですか。あ、なんか全然全然、あの、これ空にちょっと強いんですよ、これ。申し訳ないですね。マジっすか。対策したのに。僕対策したのに。目立ったみたいになっちゃうかもしれない。あー、ちょっとあの、ちょっと空に強いんですね、僕これ。連動の問題が。あ、待って、どんだけ。あ、でもやばい、もう。よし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 。いや、でもまあまあまあ、空に強いんですか。ちょっと申し訳ないですね。あの、これ多分慣れてない人が使うと持ってかれちゃうかもしれないですけど。あ、ラッドさんだからこそみたいなところあるんですか。もう慣れると空とか結構大型余裕っすね。マジっすか。だって、はい、え、じゃあ大型余裕っていうのを言わないともうダメなんですよ、もう。じゃあ何勝てるんですか。高回転とかやっぱですかね。よろしくお願いします。はい、よろしく。まあ、ラバーです。そのラバーがちょっと厄介ですね。いや、もうあげます。あら、ありがとうございます。あげます、助かります。はい。いやー、でもね、ぶっぱしないとね、トルネとかいろんなのに守られちゃうんですよね、マジで。よし。いや、もうそうっすね。いや、ほんとはトルネミラーやりたいんですけど、ちょっとあの、マジか。ああ。マジで何もできん。え、トルネ、どんだけ出るんすか、マジで。これ、あの、プリンセスマジで何体でも出せますね、これ。申し訳ないんですけど、これ。ほんとに。いや、ほんとに。さっき出たばっかなのに。はい。マジで申し訳ないですけど、鬼出ますね。いや、ほんとですよ。しかも、あの、延命が、あ、よし、まあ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 、いや、でも意味ないっすもん、だって。そうっすね、あの、何体でも出てきます。どうしたら勝てるんですか。いや、もう頑張るっすね。もう、前のめり、前のめり。あの、これあの、そうなんですよ。申し訳ないっすね。いや、どうしたらいいんすか。ちょっと申し訳ない。ラッドさんに一生勝てないですよ。本当に。これマジで。これマジっす。これ勝てないです、これ。残念ながら。残念ながら、あんたに勝てないです。あさっす。これマジで無理なんですよ。いや、ボノスのね、ファンミーティングとかやってくださいよ。ね、ラッド式。マジ強いっていう。だから、違う、キヨキヨは本当に弱いのか。普通なのかっていうのを判断する回を、ポンロスのファンミーティングで。で、視聴者さんね、参加してくださった方が、ラッドさんと戦えると。で、勝てないっすよ、皆さん、マジ。いや、使わないっす。マジか。え、ほんと、どうしたらいいんだ。何が苦手なんですか、じゃあ。ちょっとそこだけ、ね、ですか。もう、ボソッとだ。ボソッと言うだけでいいっすよ。あ、もう、クロス棒とか。クロス、いや、僕使わないっすよ。あとは、ラムライダーとか。いや、もう使えないですよ。ということは、もう、キョウキョウさんに対して最強です。最強最強。なんだそれ、もう。ありました。いや、申し訳ないですよ、なんかもう。あ、でも、3連勝。今日、ゆる回でしたね、なんかもう。激ゆる回。激ゆる、だって、ラッドさんもすげえゆるいっすもん、だって。いや、大事っすよ。
だってもう声の声量、声量もマジであの、うん、普通こんぐらい、普通こんぐらいですよね。イソダンの動画まあちょっと多め、普通の多いですね。でうるさい時まあまあまあそうなります、そうなります。もう泣いてる時こんぐらい、はい、で今こんぐらいですもん。いやマジで。でもすごいのがマイ、これだけの声量ちょっとちっちゃくてもマイクレベル結構上がるんですよ。すごいですね。だからもう声いくんですよ。いやもう救急さんの素晴らしい環境が、そうそう、吸音材のおかげです。これ吸音材にセンキュー、ありがとうございます。ありがとうございました。吸音材ありがとうございました。ありがとうございました。というわけで、チクビーム。急にいいっす。これもうなんか中学校か高校とかじゃないですか。久しぶりに。違う、大事なんですよ。大人になっても子供心忘れないとか大事なんですよ。すごい。チクビームします。いや、チクビームはしますよ。皆さんもぜひしてみてください。はい、というわけで、はい、今日ちょっとね、あのゆるゆるだったんですけど、ゆるゆるっすね。まあ、たまにこういうね、ゆるゆるも大事だと思ってるんで、うん、はい、ぜひこれからも見てください。キョさんのね、動画ね、いっぱい撮ったんで、ぜひ。そうっす。キョさんチャンネルでも上がります。僕のチャンネルでもたくさん上がります。ぜひ、概要欄にキョさんチャンネル貼っておくんで、そちらもぜひ確認してください。お願いします。チャンネル登録もお願いします。お願いします。というわけで。